止めたバット、ピッチャーゴロ、いやこれは珍しい、グリップですかね、グリップエンドでしたか、はい、いや珍しいピッチャーゴロになりました。下鶴、あれファールにならずに、まあ、本人走ってますからね、監視があったんでしょうね。ここは止めたバット、止めたバットがフェアゾーンに落ちました。流れはやはりライオンズでしょうか。ツーアウトランナー二塁一塁です。本人もちょっとびっくり。まあ今のもね、これでしょうね、もう完全にバットを止めた感じでね、まあ、打った金子もファールかなという感じだったと思いますけども、それがこのようにね、ヒットとなるというところで、なんかこうライオンズに流れが来ているような気がしますけどもね。おっと止めたバット、ショートの前、ショートの前、さあ一塁は内野安打。